そういった中でそのいつからかしたその、まあ、新アースっていうシリーズで、はい、まあまあ、シングとも一括りには言えないのかもしれませんけども、うん、今までのその健康食品とか化粧品とは違うジャンルの、そうなんですよね、まあ、そうですね、健康食品が来て次に化粧品のシリーズが来て、うん、でうちとしてはもう多分別にその消費数増やそうとかっていうのは全然今でもないので、ですよね、ご縁があったら何か使うとかっていうイメージだったんですけど、はい、あれ誰だったかな、どなたかからこれもリクエストがあったんですよ、はあはあ、その空間自体を波動を高めるものが欲しいと、うんうん、それ飲むとかつけるとかだけじゃなくて、はい、その場にいるだけで中空間で、うん、でうちではそれは竹炭っていう形で扱ってはいるんだけれども、はい、やっぱりあれもあの自然なそのままのものなんで、はいはい、もっとその強烈なものが欲しいみたいなイメージがあって、ああ、で相談したらできるよって言われて、なるほどそれでじゃあ何しましょうって言ったら、うん、例えばその高波動の情報をインプットしたもの、なるほど、例えばそのセラミック的なものを、はいはい、インプットしてもずっと高波動発するものを部屋の例えば四隅に置くと、うん、そうするとその空間が波動が高まるってイメージで最初始めたんですよね、うん、まあ、ある意味結果ですよ ね、 結果 で、 すよね、あ、でもどうも そこから先、まあ、確かに高くはなるんだけれども、うん、もうちょっとこう体感が欲しいなっていうところで、うん、まあ面白くないですよねあ、それはね、それだとね、うん、だったらそもそも波動を 高いものを走ってるものの上に直接寝たりしてみたらどうだろうみたいな話になったんですよ、ま、そんなことから、はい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 、だったらちょっとそのでっかいの作ろうみたいな、それで敷物にしちゃったんですよ、その結界の元を、うんうんうん、それが新アースのシーズン、そうですね、じゃあ元はもう結界っていうものが敷物になって、ね、変わったっていうものなんですね、じゃあ単なるそういう敷物とかシーツっていうものではなくて、もともとのコンセプトが本当ね、そのまあ魔法の絨毯みたいな、そうですね、本当の魔法の絨毯ですね、確かに思いますね、本当はそうだな、うん、で最初は、まあ、あのシーツっていう形で新アース、はい、うん、で次にね、まあ、そのちっちゃいのも出ましたけども、あの敷くものじゃなくて今度かぶる、かぶす、そうなんですよ、あの本当は敷くものをかぶってもいいんですよ、はい、はいはい、そうですよね、うん、だやっぱりその素材的に、樹脂を使ったりしてるのでやっぱ重いとか、はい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 、割とね、はい、先生にちょっと相談して、うん、なんかじゃあやっぱサンドイッチっていいよねって話だったんですよ、うんうんうん、その下には敷いて、うんうん、やっぱ上からもかけたらこれすごいことになるんじゃないかと、うんうん、それでじゃあやっぱり、まあ、タオルケット的なものがいいんじゃないかと、それで同じ材料を使って、うん、タオルケットを作ってみたんです、ああ、その同じ材料っていうのはその練り込まれているいわゆる、まあ、金属ともいえるような鉱物とか、うん、あれがまたやっぱりあの、ね、山梨先生の、まあ、ある意味得意なものっていうかですね、あの、まあ、ナノ化されたそうですね、うん、ただですね、まあそういったものが何て言ったらいいかな、もちろん波動は持ってるんですけど、うん、何かが出てるっていうよりもですね、うん、私たちが接触することによっての現象って考えてもらったわけですね、それそのものだけがただ置いてあるっていうだけではまだ片手落ちみたいなところで、人間っていうかまあセットになることでなんかまた生まれる効果が、まあ、例えばですね、まあ、周波数が出てるっていうよりもですね、うん、接することによって例えば私たちの気、うん、体温、うん、情報が、うん、うまく伝わるんですよね、うんうんうん、伝わることによってまた発する、あ、いわゆる遠赤っていう効果っていうよりもですね、ずっと布団とかずっと入ってるとなんとなくあったかくなりますよね、はい、ずっと、まあ、はい、いわゆる遠赤が発するっていうよりも自分の体温がまたフィードバックして出てくるようなことですよね。だからまあ我々の体も地球由来の原子力、放射熱的な部分ですね、うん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 、自分の体の体温が
接することによってまた輻射熱で、それがさらに言えば単なる熱じゃなくてインフォメーションってことですよね、うん、エネルギーだったり、そうですね、自分の気とか、だからくるまることによって輻射熱っていうよりも自分の気が気回しができる、気がぐるぐる回るわけですよね、それすごいって、まあ、いわゆる電車機の世界、自己ヒーリングみたいな、セルフヒーリングみたいな、夜中の仕事がなくなっちゃうからだから寝てる間にそういったことができる、もちろん舌だけでもできるんだけど、やっぱりまあね、より、まあ、エモリエントクリームと一緒でより効果を高めるためには、はい、ね、プラスアルファってことで、まあ、新アースケットっていうものが誕生して、まあ、原価のことを全然考えなかったな。なるほど。減ったったり原料ばっかり。まあまあ原料はすごいです、ね。金、プラチナ、銀、ゲルマニウムとかも本当にフラーレンなんてえらい高いですからね。フラーレンは、ね。フラーレンなんもうグラム何万ですよ。すごい、いやいやすごい世界ですよね。それをやっぱある程度の数を使うとその配合比率も原価考えないですから、ね、はいはい。なるほど。まあ、よりいいものを追求するっていうのがまず第一ですけど、ただフラーレンも厄介なもんなんですよ、濡れない、あ、その練り込むことは難しいってことなんですか、もう油だといいんですけど、はいはい、普通に水にやると濡れない、本当に濡れない、すごい撥水性、ああそういうことなんですね、もう絶対水となじまないので、じゃちょっと一工夫も二工夫も、まあその辺は企業秘密です、適当に適当って結構厄介な感じ、なるほどですね、だから相当、ね、あのこだわりがいろいろ詰まってはいるんですけど、うんうんうん、まあ、結局のところは、まあ、我々も地球由来の原子で生きてるし、我々が作ってるそのものも地球の周波数と要はその共鳴するためのものだって考えると、うん、一番分かりやすいかもしれないですね、そうですよね、うん、やっぱりじゃあその、まあ、アースケットもまあ、新アースもあのその 7.83 を目指して、そうですね、要は自ら 7.83 になるよ、うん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 、気回しによって 7.83 になるよ、うんうん、なるほど、結構ね、あのシーツでもタオルケットでも、うん、その上に食べ物をあげといたり、はいはい、何か物をあげとくだけでも何かこう同調するみたいですね、ああなるほどなるほど、うん、やっぱ自分の体に馴染みやすいものになったりっていうことがあるので、いろいろ使えます、本当魔法の銃さんですだと思います、ただね、その時気をつけていただきたいのは、はいはい、乗せるだけっていうよりも、はい、乗せた後、はい、それをやっぱり自分の思いをかける、あ、やっぱり意識が、意識インフォメーションとして入ってくるわけですか、はい、置いただけだとそんな変わらないですよ、あ、なるほど、走ってるわけじゃないから、あ、図形もそうなんですよね、あの例えば五芒星とか六芒星っていう図形も、はい、あるだけだと別に何にもないらしいんですよ、なるほど、でも我々が認識した途端に波動もこう発生するっていうことを聞いたこともあるので、やっぱ意識の力って大きいかもしれない、ね、すごいですね、そういう量子力学じゃないですけど、なんかね、こう人が認識してるってことはすっごいエネルギーが、うん、認識した途端に何か出るんですよ ね、やっぱりね、なるほど、じゃあより生かすためには、まあ、本当あれですね、その意識とそのね、新アースシリーズとかも含めて意識をうまく使うとさらにね、効果的に使えるってことで、ただのグッズって思わずに、なるほどですね、ぜひ仲良くしていただきたい、そうですね、まあでも本当ね、朝をね、シーツの方は朝ヘンプを使われて、タオルケットの方は綿をね、ね、使われてっていうことで、まあ本当素材もね、自然なものにこだわって、かつそういうテクノロジーとかさらに意識も融合させたっていう、まあ普通のね、だから寝具っていうのじゃなくて、こう超えた振動の寝具ですよ、ああなるほど、振動の寝具、なるほど、なるほど、ね、まあ、あとは神様もね、寝具って書く人もいるくらいやっぱり体感する人はすごいみたいですね、なるほどですね、まあ本当じゃあ、今までのこの化粧品とかね、健康食品じゃなくて新しくこう、まあ、やっぱり出したっていうことはね、それなりの意味が、ね、あって出されたと思う、まあ、全ては大自然とつながるための道具ですよね、やっぱりね、そこが、ね、今一番必要なのかなと思うんですね、そのいい食住全て
生活習慣も何もかも大事なんですけども、やっぱり人間の意識とかそういうものがやっぱり核となる部分にあると思うので、そこがやっぱり地球と同調することが、まあ、健康にしろ何にしろ一番まず、ね、そこあってのことなのかなと思いますので、なんか、ね、やっぱり意識とその現象とかって一歩通行ではないみたいなんですよね、はいはいはい、例えばオレンジジュースが苦手な人がいるらしくて、はい、飲むとジンマシン出ちゃうと、はいはいはい、ところがその方多重人格者で違う人格になった時は飲んでも大丈夫なんですって。結局意識の力ってそれだけ大きいと考えれば、やっぱりそのでもそうは言ってもやっぱオレンジジュース飲んだらジンマシン出る人もいるわけで、強い人格もあるわけで、ということはその我々が地球の周波数と合うということを意識するのも大事なんだけど、そのためのグッズも上手に活用するとどちらかでもいいということですよね、要は。なかなかそういう気持ちになれないわっていう人はそういうグッズをうまく使っていただくことによって地球と共鳴する意識、結局こだわらないことですよね。こだわらないこだわらないことが多分同調の一番、なるほど、まあね、本来みんなそうやって日常からこだわらずに生きていけたら、まあ、地球とも、ね、共振して一体化で言ってるけども、まあ、なかなか普段、ね、仕事だったり家事やったりなんないでそこまで、ね、余裕がない場合は、まあ、そういった最初アイテムも有効的に使いながら、まあ、徐々に、ね、地球と、ね、同調できる体制になっていったらいいかなというふうに思います。今日は本当貴重なお話をありがとうございました。ありがとうございました。